こちらメーカーさんが、キャスターさんっていうメーカーさんですね。で商品名がマルチチェンジャー付き LED 投光器で、型番が CLP の1800の LRB の MC。 マルチチェンジャーっていうのがですね、はい、こちらにあるこの部分になるんですが、はい、各、メーカーさんの端子を引き出していただくことで、はい、マキタさん、廃光器さん、ボッシュさん、パナソニックさんなんかの 14.4V、18V のバッテリーパックをこちらに差し込んでですね、はい、でそれを出力できるというそういう機械のことになります。あ、めちゃくちゃ便利ですね。はい、そうですね、はい、100V の電源もいけるってことですね。はい、もちろんそうですね。なるほどですね。はい、電源があるところではコード式として使っていただいて、はい、電源が取れないよというようなところではバッテリーを使用していただけるというような非常に便利な商品となっています。最初に 100V の電源からしていきましょうかね。ちょっと僕も気になったんですけど、これよくあるアースを取るプラグっていうんですかね、はい、でこれがなんとポキッと折れると、はい、これがポッキンプラグっていうんですかね。そうですね。マス端子のないコンセントでしたら通常アダプターをかましていただかないといけないんですが、はい、これでしたら、まあ、折り曲げて使用できるので。そうですよね、はい、どんなコンセントでも使っていただけます。はい、じゃあ実際コンセントちょっとさせてみますね。はい、これはアースのプラグがないので折り曲げてそしてつけます。あとはスイッチをつけるだけですかね。つけますね。わ、結構明るいですね。はい、これ明るさが、1940ルーメンになります。マキタさんの 14.4V のバッテリーと 18V のバッテリーがありますのでつけていきたいと思います。これをつける際はマキタさんの場合は青っていうんですかね、か 緑っていうんですかね、を引いてこのまま上から、はい、あ、これで完了。そうですね。じゃあ実際に電源つけていきますね。はい、どうですかね。100V と変わらない明るさついています。なんかボタン押したらハイとローモード、あ、2モードの切り替えとなっています。バッテリーをつければ100V は1回押したら電源オンオフだけしかなかったんですけど、はい、このバッテリーの場合は2段階の明るさに調整できるってことですね。はい、どうしてもバッテリーに限りがありますので長く使いたい方はローモードで、もっと明るい光が欲しい方はハイモードで使っていただくような形です。はい、ちゃんとそういう風に設計されてるんですね。はい、じゃあ次に 14.4V ですね。でここで1点気をつけていただきたいんですが、はい、18V でしたらもうそのまま電源を入れていただいたらつくんです。はい、しかしながら 14.4V の際は切り替えていただく必要がありまして、はい、まずバッテリーを差し込んでください。バッテリー差し込みます。はい、今 18V の方に点灯するんですが、はい、それを 14.4 の方を押していただくと、あ、モードが切り替わりますので、で、電源を、はい、電源入れていただくと同様に点灯します。これも2段階調整ですかね。そうですね。そうですね、はい、間違えて 18V の方で点灯させてしまうと、まあ、最初はつくんですが、あ、つきますね。数秒経つと電気が消えてしまう。すぐ消えましたね。もう一度やってみましょうか。抜いて、はい、つけました。で、電源をつけます。消えました。はい、はい、なので壊れてるわけじゃなくて、そうですね、モードの選択が間違ってるだけなので電源オフになってる辺を気をつけて、はい、ご使用いただきたいなというところです。わかりました。あともう一点、ここに USB のポートがついてるんですけど、はいはい、これは何を使うためについてるんですか。こちらの USB のところから出力するためのポートになります。はい、出力ですね。こういう形で差し込んでいただいて、はい、今回は充電ドライバーに挿してますけども、はい、こういう形で充電が始まってます。はい、これだけじゃなくてスマートフォン等でも、充電できますので、はい、災害時などで牧田さん等の電動工具メーカーのバッテリーがある方に関してはこちらを挿していただくことで出力ができるというような形になってますので、はい、防災備品としてもご活用いただけるのかと考えております。例えばこれ抜いて、はい、でこの 100V の電源つけるじゃないですか、はい、それでも全然できるってことですね。すね、はい、ただこのバッテリーの充電はできないんですね。はい、まあ、できません、ね、基本的にはあの各社さんの専用の充電器で充電していただく形になります。わかりました。はい、省電力で明るい LED スティックライトをご紹介します。
LED スティックライトは高輝度 LED バルブを採用。照射角度は60度以上。360度回転式吊り下げ用フック付きで明るい視野を確保し、暗い場所での作業に最適です。連続点灯が便利なコード式と持ち運びに便利な充電式をご用意しています。新商品の LED リーフライトなんですが、はい、種類は3種類、はい、30W、50W、60W、 刃の枚数ですね、これ3枚、4枚、5枚、それに分けて明るさが異なってくると、はい、いうことになってます。次に、はい、こちらのリーフライトの特徴を説明したいと思います。で、特徴としてはちょっとここ書いてるんですよね、ただちょっと見づらいかなと思うんですけど、はい、読みますね。刃の開きで照射範囲を調整できると、はい、いうことなんですが、こちら照射角度を調整できることが可能です。まずこれ閉じた状態、これが350度の状態ですね。全開にした時はこれ180度の状態と、はい、いうことになってます。ちょっと正面から見てもらいましょうかね、はい、こんな感じです。ここの角度の調整ですね、はい、っていうのが2段階ぐらいで調整できます。今閉じた状態ですよね、開いた状態これですよね。ここで真ん中ぐらい、だいたいここからここ45度ぐらいですかね、これ90度として45度ぐらいで1回止まりますので、2段階調整ぐらいはできます。どのタイプも同じです。次にこちらの明るさをちょっと見ていきましょうかね。わかりました、はい、30W のタイプですね、はい、これ、スイッチつけます、はい、これが全開の状態ですね、はい、これが次折りたたんだ状態がこうなります、はいはい、50W と 60W ちょっとつけていきますね、はい、お願いします、はい、はい、こんな感じですね。次に、60W をつけます、はいはいはい、ちょっとカメラではなかなか 30W、50W、60W の差が分かりづらいと思いますけど、私たちが見る限りでは当たり前なんですけどね、変わってます。次にクリップとかのところを説明していきたいと思います。クリップは商品の仕様のところに書いてないんですけど、はい、ここの口開きの広さっていうんですかね、約 50mm となってます。クリップ部分はここゴムグリップになってますので滑りにくくなってます。あとはソケット部分なんですけど、ここもこういうふうに調整できます。ここの向きもですね、こういうふうになってます、はいはい、今回紹介した LED リーフライトなんですけど、はい、もう一度ちょっとおさらいしたいと思います。わかりました。 30W の LED リーフライトは明るさは3300ルーメン、はい、50W の LED リーフライトは5550ルーメン、はい、60W の LED リーフライトは6600ルーメンとなっております、はい、コードの長さは共通して 2.5 メートルのコードをつけてます、はい、あとスイッチがこちらの方にソケットと別でついてます。電球の色ですね、こちらは中高色になってます。防水機能とかついてませんので屋内用とさせていただいております。もう一つ、この 30W を購入されたユーザーさんがいますよね。ただもうちょっと明るいのが欲しいなという要望があると思いますので、そういった場合は替え玉っていうんですかね、はい、をご用意していますので、そちらを購入してつけていただければいいかと思います、はい、30W、50W、60W それぞれありますよね。あります。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、あと LINE の公式アカウントも開設しましたので、そちらの登録をお願いします。それではさようなら。さようなら。